洗い場があります。下っていったら、昨日は雨がひどかったから濁ってます。すごい。めっちゃ綺麗。降りてきたら、立派な滝があります。トイレもある。今日はワイピンが閉まってます。貸しヘルメット。さっきのとこから歩いてきて、広い広場があって、すごい滝があります。めっちゃ綺麗。私たちの陣地はここです。来ましたね。今日も昨日も雨だったので人がいなかったのでいいところを取れました。すごい。めっちゃ綺麗。雨水が多いみたいなので、滝のこの水の量が今日は多いそうです。今はもうちょっと緩やかみたいです。でもすごく綺麗。絶対行った方がいい。どうだった？一回低いところから、こっちから降ります。滑ってみた？滑ったけど、こうんうん。こで止まると思ったら下まで行ってパーンって転覆してびっくりする。頭ダンかった。寒いね。はいはい、寒い寒い。おいでおいでおいで。